皆さんこんにちは、滝沢勝成でございます。今回は初めてのカホンの3本目の動画ということで、低い高い音、そしてゴーストノート、そして16ビートの1弦だ2弦だ1弦だ2弦だのパターンを練習してきて、この動画では8ビートという、リズムを練習してみようかなと思います。実は2本目でやったあの動画は、16ビートという、基本のリズムなんですけれども、この3本目の動画ではもうちょっと難しい8ビートというものを練習してみようかと思います。そんな感じでも、まあ使う音は低い高いとゴースト、やってることはあんま変わんないんだけども、この配置というかその並び順が変わるわけですね。ちょっとやってみましょうか。とりあえず今回の動画でやっていきたいリズムはこれです。ちょっとやってみますね。1、2、3、4。こんな感じです。ちょっとわけわかんないかもしれないんですけども、まあ、順番にいきましょう。とりあえず4つ、1つ目がバス、ゴースト、スネア、ゴーストって感じです。1つ目からいくとするとバス、スネア、ゴースト、スネア、バス、あ、違う、バス、ゴースト、スネア、ゴースト、バス、ゴースト、スネア、ゴースト、これが最初の4つで、後半の4つがゴースト、バス、ゴースト、バス、左手でバスの音を言います。ゴースト、バス、ゴースト、バスと言って、でその次スネア、ゴースト、バス、スネア、ちょっといきましょう。基本的にカホン叩くときはこういうアクセサリー外した方がいいです。特に指輪とかね、そういうがっつり本体を傷つけることになってしまうので、指輪とかアクセサリーとかできる限り、外した状態で練習をすると良いかと思います。外せよって話ですよね、元からね。外しとけよって話なんですけど、まあまあまあ、そういう時もある。ちょっと順番にいきましょうか。取れない、後半の4つがゴースト、バス、スネア、ゴースト、ゴースト、バス、スネア、ゴースト、左手でこうね、バスいかなきゃいけないから、これめっちゃむずいですよね。頭とつなげるとドーク、パーク、ツッこんな感じ。もう一回いきましょう。前半の4つはバス、ゴースト、スネア、ゴースト、これは簡単ですね。で後半の4つがゴースト、バス、スネア、ゴースト、ゴースト、バス、スネア、ゴースト、欲しいですね。ゴースト、バス、スネア、ゴースト、でこれ合わせてドクパクツドパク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 、
こんな感じのリズムになるはずです。2本目の動画だった16ビートと違って、その左手がね、そのゴースト以外の音を鳴らさなきゃいけないので、すげえ難易度がぐっと上がるんですよ。なんかすごいもうね、どっち行ったらいいんだ、うわーみたいな感じでこうね、悩んだりとかすると思うんですけれども、なんとなくこうね、手順というか流れを掴んできたら、あんまり細かいことはせずに、そのなんかこんな感じのリズムっていうなんかね、全体的なイメージを持つというかと思います。ドクパクス、ドパク、ドクパクス、ドパク、ドクパクス、クパンで、こんな感じのリズム。なんかその右手がここでこっち行く、あっち行く、ゴーストやる、あっち行くとか、それを手順で考えるんじゃなくて、全体的にこんな感じのリズム、こんな感じのリズムを作ろうっていうふうにイメージをした方が多分うまくいくと思います。最初、慣れない段階はね、もう4ステップ、4ステップで分けて、最初、ね、スゴースト、スナー、ゴースト、ウーケー、ウーバー、スゴースト、スナー、ゴースト、なんつってこう、ね、一つ一つ練習した方がいいんですけども、ある程度流れが速くできてきたら、全体的なイメージをして、こんな感じのリズムを作るよと。そんな感じのイメージやっていくと良いかと思います。はい、あとは頑張れという感じです。まあ、この2本目の動画の16ビートと今やったこの8ビート、この2つができるようになれば、まあ、いろんな曲に合わせることができると思うので、とりあえずまあ頑張って習得をしていただいて、でまあ皆さんがその好きな CD とかね、好きなアーティストのライブ DVD とか、もしくは友達にギター弾いてもらったりとかして、セッションしたりとかして楽しんでいただくと良いかと思います。大体の曲、7割8割の曲はどっちかのパターンが当てはまるはずです。どっちかのパターンが当てはまるはずです。ちょっとその辺は皆さんの方でいろいろ試してみていただけたらなって感じなんですけれども、そんな感じです。どうでしたでしょうか、初めての歌法。ちょっとまあ軽く簡単にこんな感じだよっていうのをかいつまんでお話をさせていただきました。本当はね、その発展していけば、その、なんて言うんでしょう、その、もっとこういうとこ複雑なパターンがあったりとか、なんかこうダブルストロークみたいなのがあったりとか、シンバルの使い方とか、この装飾の仕方とかいろいろあったりとかするんですけど、フィールインのやり方、例えばこう2本目の動画でやったこれを応用して、いろいろとこのお話できることはあるんですけど、またその辺をまた違う機会にやってみようかなと思います。とりあえず初めてのカホン、この3つの動画をうまくマスターできたら結構楽しめると思いますので、頑張ってチャレンジしてみてくださいませ。続きが気になるよ、続きが見たいよという方は、ぜひコメントの方に続き希望みたいな感じで書いていただきますと、嬉しいなと思います。それではまた違うところでお会いいたしましょう。楽しいカホンのライフを、エンジョイしてくださいませ。じゃあね、バハハイ。